Mm. Mm.
クーラーボックス、オイルランタン、オイル、LED ランタン、モバイルバッテリー、ヘッドライトで、浄水器、ソフトタイプの水筒、調味料を入れで、ガスボンベ、ガスバーナーと、調理関係がケトル、シェラカップ、クッカー台、クッカー小、お玉、ヘラ、スプーン箸とフライパンと木のマグカップとテーブル、鉄板で、コーヒーセットがコーヒーミル、コーヒー豆、フィルター、ドリッパー、ノコギリ、調理用の包丁、アウトドアナイフ、巻き割ったり削ったり、ティッシュ、ペーパー、シューズ、インナーシュラフ、エアの枕、夏用のシュラフ、ハンモック、タープ、パラコード、ペン、火床関係が炭ばさみ、ピコーグリル焚き火台、火付け用の着火剤関係、麻ひも、松の木、白樺の皮、あとは火起こしセット、まな板兼テーブル兼何でも用板、革手袋、サーマルスト、ブランドシート、ラジオ、熊よけ対策、絆創膏とか簡単な薬、小銭入れ、最後洗い物とか入れる大きな巾着袋、撮影用の三脚、ゴミ袋、ゴミ箱で、巻き入れる巻き袋で、ポール、サイバトロンのザック、これに全部入れると感じかな。